毎日電線を缶に押し込んでいた手が今では穏やかに笑っています。ある小さな装置が作業の風景を丸ごと変えてしまったんです。その名は電線フィーダー。自動で配線を通す新しい道具です。以前は1本の線を通すのにかなりの力と時間が必要でした。途中で詰まるたびにやり直しの連続、ため息ばかりの毎日でした。でも今はもう違います。配線をこの機械にセットしてボタンを押すだけすると反対側からスルスルっと出てくるんです。力を込める必要もなく時間のロスもありません。現場の人たちは今道具の力で安全に働いています。もう無理だと言っていた仕事が今では笑って終われるようになりました。これは単なる機械じゃない、時間と心を取り戻した発明です。